皆さんこんばんは、清水美智子です。三谷幸喜です。さあ、はい、皆さんいよいよやってきましたね、この時間。やっぱりラジオ好きなのでね、うん、こうやってお話しする、うん、大好きですよ、うん、清水さんと。本当ですよ。でも、うん、三谷さんを裏切って、うん、私は和田誠さんと、うん、糸井重里さん、うん、南辛坊さん、山口晴美さんというイラストレーターの方と、うん、カラオケに行ってきたんですけども、ねえ、びっくりしましたよ。掘りごたつ形式で今すごい、うん、一連のビル、渋谷にね、うん、一連のビルで、うん、掘りごたつもある部屋があるんですけど、うん、超楽しかったですよ。4時間いたんですけど、3時間ずっと喋ってる。なんで2時間ぐらい経った時に三谷に電話しようみたいになんないんですか。三谷さん絶対断るじゃないですか。断りますけど、電話してくれてもいいじゃないですか。断るのが好きなんだから電話してくれて。え、掘りごたつどういうこと、向かい合うんですか。そうなの。それで歌うの。うんうん、あれ普通に L 字型くらいか。うん、結構恥ずかしいな。もう全然平気でしたよ。え、あの画面は、あ、画面は左手、うん、画面側にも一人いるってことですか。いませんよ。ないの。うん、パンチで出とみたいな感じで。パンチで出とプロポーズ大作戦。そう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 、3対3って感じですか。4対4ぐらいかな。そうなんだ、ね、うん、それで和田さんがさ、昔は真面目な話で、軍歌っていうのが、うん、その日本の時代の音楽の巨匠に書かせたんだって。だから軍歌は、ね、うん、メロディーラインが素晴らしいものもあるって言って、うん、じゃあ一曲お聴かせしましょうって言って、うん、歌ってくれたんだけど、うん、歌詞がショックで超しょんぼりしました。みんな なんて歌うんですか。なんて歌うかちょっと忘れちゃった。だって服部良一さんもなんか軍歌作ったもんね。そう、いやいや作ったってのは夢だもんね、うん、だからメロディーラインはすごいなと思うんだけど、うん、いいだけにそんなこと言うなよ。いや、あれだからさ、戦争反対ってのはもちろんなんだけど、うん、意外と人って、うん、なんていうのかな、一つになって、うん、こう洗脳されやすいもんなってこともなんかこう、でもそう考えると言っていきたいね。歌がね、曲がいいだけに余計こう、そうなんですよ、きますよね。そう、作詞家も多分、うん、言われたからしょうがないんだよね。しょうがなくやってるかもしれないですけどね、うんうんうん、それをなぜ今和田さんも歌うかですよね。だから初め話しましたよね、この時代は曲がいいんだっていうことで渋々歌ってくれたんですけども、私は酔いと負けを絶対に笑っちゃいけない酔いと負けの歌ってくれたモノマネで、ね、私がそう心を込めて宮さんになればなるほどみんななんか苦しがってました。今は聞こえるって言った。あの歌はすごい歌ですよね。すごい歌ですよね。うん、ただ私いつも思うんだけど、工事現場の昼休み、タバコをふかして目を閉じる、うん、聞こえてくるよって言うんだけど、うん、それは誰なんだ。その目を閉じてる人。うん、坊ちゃんはもうエンジニアになった、うん、お母さんはもう高橋さんじゃん、うん、じゃあそれはそれは私三輪明宏の視点でございます。そうなんですか。わかんない。他ある。三輪工事現場で働いてた頃に。違いますよ、作詞家としてのに決まってんでしょ。働いてねえよ。本当にそういうことですか。本当に地味猛烈にやられますよ、いつか。なんか知らんけど。そうなんだ。エロエメさえ見てやられますよ。いやいや大丈夫です。そんな人じゃない。皆さん電話しておきます。電話してチクるのもうやめて。清水さんが言ってました。お前か。あ、そういえばそうですよね。ちょっともう一回ちゃんと聞いてみよう。なんか、うん、何か僕ら見落としてるものがあるかもしれない。うん、かといって本人に聞いたりするのやめてね。これ仕事なので。え、糸井さんってどういうのを歌うんですか。糸井さんはね、その時ね、ね、なんだかな、ね、トキオとか歌わないですよね。当たり前じゃないですか。みんなどうやって乗ったらいいんですか。トキオの時はみんなで一緒にみたいな、すっごい古い歌をやっぱり掘り起こして、これいい歌なんだよっつって歌ってましたね。そうだ、だって考えてみたら皆さん お年ですもんね。そうなの。清水さんが最年少、20代の、うん、20代の糸井さんのところのスタッフの可愛い子ちゃんも2人、うん、いらっしゃる、うん、いらっしゃったので、
うん、南さんは、南さんは小林明をモノマネしながらああいう時便利だよね。そうですよね。テレ屋さんですからね、南さんも。そうだね、そういうのあるといいんだよな。三谷さんだってあるじゃないですか、あのロマンスの神様でしょ、うんうんうん、もう卒業しましたもん僕。あれに卒業とかあるんですか。びっくりしましたね。なんか僕がテレビであれを歌って、でそれをあの広瀬香美さんが見てらっしゃったらしいですよ、うん、で吹石和恵さんが広瀬さんとお友達で、なんか吹石さんの歌を広瀬さんが作ったこともあるらしいんですって。本当吹石さんうまそうだね。うん、あの歌、あでもうまくはなかったですけどね、あのお前が言うな。謝れ。うまいです。うまいですけど、うん、それであ私カラオケ行ったことあったんだ、吹石さんと、うん、上手だったよ。あ、そうだそうだ、和田さんとね。そんなうまくはないけどね。妻か。で和恵が妻かの吹石さんが広瀬さんにその僕の歌を聞いてね、うんうん、どう広瀬さんに、ね、思われたかちょっと聞いといてくれませんかって和恵さんに頼んだら、うん、聞いてくださったんですけど、うんうん、一切ノーコメントだったっていう。私はまたすごい良かったって褒めてた、それ褒めるよって用意してたんだけど、ノーコメント。一番なんか言ってほしいじゃないですか。一番きついですよ、何の返事もないっていうのが。だからもう よくないんだなと思って。そうなのかもね、やっぱり、うん、ほら自分が作詞作曲したものって多分、うん、自分の子供みたいなものでしょ。ですよね、つまりは三谷さんの、うん、作品を勝手に私が演じる、うん、誰かがそのとんでもない形でねやるわけでしょ。そうだよね、許せないですよ。やっぱノーコメントになるかね。怒るのも投げないっていうことで、うん、もうコメントしないのがもう最良の手段ですね。じゃあ言うなよ。広瀬さんのこと。ちょっと行きましょう今度ね、カラオケ。はい、そうですね、はい、ぜひ。Sounds like he's seriousMaybe we can record that karaoke night for the show, or even for a J-Wave special. But Mr. Mitani says he's graduated from singing Romance no Kamisama. That means he should level up to Promise, right? Or, here's a good one, the Albert Hammond classic It Never Rains in Southern California, one of 1,000 covers by Hirose Komi.